みんな、暗い部屋から急に外に出た時や、太陽の眩しい光をパッと見た瞬間に、アクションってくしゃみが出ることない？あれ、急に寒気を感じたとか、埃を吸い込んだからじゃないのよ。実は、光くしゃみ反射って言って、目に入った強烈な光を伝える神経と、鼻のムズムズを伝える神経が近すぎて、脳が鼻にゴミが入ったって勘違いしてる配線ミスなのよ。つまり、あなたが眩しくて目を細めてる時、あなたの脳は完全にショートしちゃってるのよ。ちなみにこれ、日本人の4人に1人しか持ってない特別な才能らしいのよ。みんなは太陽見たらくしゃみ出る？コメントで教えてー。